コメント返しです。いつもコメントありがとうございます。ES335 アイズさん、よくスーパーやコンビニで流れているヒット曲のインスト BGM、 いわゆるミューザックというのは、ミューザックっていうんだ、ご自身はアレンジされた楽曲を耳にされた時などどんな印象を受けます？なんか安っぽいアレンジだなとか、逆に意外と忠実にアレンジされてるのかとか、それとも全く意識しないものなのでしょうかと。やはりプロの編曲家の人にとってカラオケのバックやのど自慢の演奏でちょっとつたない演奏を聞くとがっかりするものでしょうかと。あれミューザックって言うんですね。はい、あれねめっちゃ嫌いなんですよね。まあ他のグローバルでも言ってますけどね、そこの店にそれが流れてると大体出たくなりますね。なんでまあスーパーとかだったらね別にそんな長いしないからいいんですけども、前に話したのは店屋の話っていうのがあって、店屋がねそれを流してたからもう早く帰れって言われてるような気がしてと思ったんですけども、店屋はなんとね変わったんですよね。ちょっとだけね、なんかちょっと若干マシにはなった、なんか J-POP じゃなくて違う感じになりましたね。ちょっとマシになりました。まあそれでも相変わらずなんか打ち込みの感じで、まあミュザックとか、まああとはカラオケとかはね今はだから音源をそのまま流してるみたいな感じ。今はねだからもうその通信速度が全然変わったんだ。昔は全部だからミディデータだったんですけどね。だってまあそんな感じだから、古いカラオケのとことかだとそういう風なパターンのとこがまだあるのかな、よくわかんないですけどね。聞いた感じ、そのミュージックっていうかそういうお店で聞くやつとかはだから大体最近のヒット曲ばっかなんで、僕がアレンジしたやつはねほとんど流れないんで、あんまり聞いたことないですね。店屋とかでもね、なんかそういう風なものが流れてるとこっていうのはあんまくつろぐ場所ではないって感じですよね。だから僕が好きなのはスタバとドトールとマクドナルド、意外とマクドナルド音楽良かったりするんですけど、まああんまりそんないろんなところには行かない人なんですけども、耳にしたことはほとんどないっていうか、安っぽいアレンジとか、まあ意外と忠実にアレンジされてるなとか、基本的にはなんかみんな聞き取ってやってるんでしょうね。別にだからそれはそういう風ななんか耳がある人だったら、まあ、割と簡単なんで。でもね結構安いって言ってましたね。なんかね昔増田くんがね試しになんか勉強のために一曲だけやってみたっていうことがあって、でその時にまあそれはすごくいいことだと思うんですけどね、まだミディの時代の話なんですけども、ただなんかチェッカーって人がいて、ちょっとしたなんかギターソロのギターのチョーキングの感じとか、なんかそういうなんかもうどうでもいいところをすごいだからいろいろつついてきて、もうそれでなんかものすごく不毛な仕事なんで、まあそれはそうですよね。あるものをだから再現するっていうのはやっぱりゼロからクリエイティブにやるっていうのは、まあだから増田くんとかもねそういうミュージシャンだったりとかアレンジャーだったりとかするんで、ゼロから作るってことになってるんで、まあ、あるものをやってそれをだからとやかく文句言われるっていう、そのクリエイティブなもんでね、ああしてくれこうしてくれって文句言われる分にはいいんですけども、そういうのであまりに不毛な仕事なんで、もう一曲でやめたとかって言ってましたけどね、まさにその通りだと思いますけどね。一曲1万円ぐらいって言ってたかな、なんか今だからいくらかわかんないですけどね、なんかそんな感じで、もう今はねだからモイズイズっていう AI のやつを使うと、もうボーカル抜いたカラオケとかはもう完璧にできちゃうんで、それでいけちゃうんじゃないかな。わざわざお金払わなくてもカラオケ屋さんはそれを使えばいいんじゃないのかなって、月2000円ぐらいなんで、そんな感じですね。でまあだから安っぽいアレンジっていうのはね、だからアレンジが安っぽいっていうかね、一応ちゃんとだから音の順番とかを聞き取ってて、まあだからこの辺が聞き取れてないんだなみたいな、まあ自分のアレンジじゃないから細かいとかは分からないんですけども、忠実にはなんかやってると思いますけども、やっぱり音色がねなんかねしょぼいっていう感じ。あとね基本的にねその波動自体がね、やってる人がその音源に対する愛情を感じられないんで、結局その波動がもろにこう来ちゃって、そこでなんか居づらいような気はするんですよね。なんかねまあねそんな単価安いですしね、なんか限界もあるしっていうところで、聞いててあこれはいいなって思ったことは全然ないし、音楽流すのに毎月有線を流すよりはそれをだから買い取ってしまった方が安いんでしょうねきっとね。っていうかだからそういう風な有線のチャンネルがあるのかな、なんかよくわかんない。でも有線ってね確かね、僕が家に弾いてた頃はあったんですよね。ビング辞めてすぐぐらいの頃、すごいだからヒット曲とか一生懸命聴き、トップ30とかをずっと聴いてたりとかしたんですけども、そういう時は月に1000円か2000円かなんかそれぐらい感じだったと思うんですけどね。まあだからまあ俗に言うサブスクですよね。もう全く意識しないってことは全くないです。音楽が流れてるとめちゃくちゃ意識するというか、意識しなくても勝手に聞こえて、それがだから全部バラバラに来て聞こえて、でそれを作った人間、関わってる人間のいろんな意図まで全部流れてくるんで、要はテレパシーみたいな感じで波動で全部流れてきちゃうんで、なんで基本的にはだから音がいっぱい流れてるところっていうのはちょっと苦手だったりします。街でねいろいろ流れてたりする分にはね、ごちゃごちゃになってるから一個一個の音は聞こえなかったりはするんですけどもね、コンビニとかに入ったらねもう完全にそこにずっと耳は行ってますから、何やってる時でも。プロの編曲家にとってカラオケのバックやのど自慢の演奏でちょっと
拙い演奏を聴くとがっかりするっていうのは、それは別にがっかりはしないですけどね。だからそう、自分がアレンジしたものをだから自分のものだとは思ってないんで、皆さんもだからまあね、一生懸命やってるんで、そういう風な感じはないですね。だから気になさらないことはないんですけども、がっかりはしないし、安っぽいアレンジっていうか、まあ音色が安っぽいっていうのはまあだからしょうがないなっていう感じはありますけどね。まあ基本的にはだからね、それを作った音源を作ってる人のイメージの問題なんで、まあそれもそれでしょうがないかなと思います。はい、なかなか面白い質問でありがとうございます。またいろいろお寄せください。よろしくお願いします。ありがとうございます。